じゃあいろいろもらっちゃいます。1000円で助かるんだもん、安いもんだよ、うん、確かにね、そうだけど、だからあの木に、松の木に巻いてゆっくり懸垂してこよう。ダメだよ、どこだいや、命の方が大事でしょ。いや、ロープの方が大事だって俺ここから降りなきゃいけないの。いやいやいやたとえ一人になってもロープが降りられる置いてかないでちゃんとほら、後日さ、ああ石碑立てに来るからあの、しっかり埋め込まれるタイプがいいですゼロピンも取れねえし、何も取れないよこれでいいかな、じゃあ落ちるとき向こう落ちてね。いやでもスライブだから落ちるときだな、もうどうしようもないから挟まれちゃうからよし、まあまあまあ一応ね、だんだんにはなってるからね、うん、大丈夫とは思うけど、よいしょ、お願いします。ウンドボールって1本ぐらい打つと出たらいいじゃんね。ほんとっすよね。うん、とりあえずうわ、やべ、絶対これ信用しちゃダメだ。ここだ、左に行っちゃいけないやつだ。これ右巻き？うわ、これミスったかも。いや、左から行っちゃいますね。ブッシュ隊入っちゃおう。はい、いやー、これ右行けないですね。
多分本来そこなんですよね。白い点テラスがあるんですよ。でもそっからクラックで上がっていくんだと思うんですけど、ハンドクラックのクラックがあって、多分俺がやっぱりそこまで上がっちゃったから多分で、ここを抜けるの結構大変なんですよね。はい。今めちゃくちゃ偉い目に遭ってますマジでこれきついえ、そういうこと。うん、 A0 しようかな。うん、オッケー、もう最後の取り付きぐらいまではいる。会場どうぞそこになんかテラスありますよね。そうで、下はちょっとなんかバンドっぽくなんか足場ありそうですよね。うん、ちょっと悪くない？いや結構悪いと思いますよ。トラバースからこのバンドみたいのに映るのがさ、はい、あ、なんかどれも外傾してて、あ、怖いどうすんだろう。いや俺はマジでカムウェイドでしか上がれなかったよそれは。渡してんのね。ノボる気ありません。いやそんなことない。そんなことないんだけど、どうする気がないだけ。ちょっと水飲んでもいいですか。うん。マイさんは？うん、確かに。これなんかいろいろ言ってもいいんでしょ。うん。なんか初頭ルートはこっちらしいですよ。うん。いいじゃん。その右のフェイスできない。え？右のフェイス？うん、これ、うん、
太ももの中フリーソロ、うん、そんな書けないよ一応一応こんなんなんだからえ、髪7号の方が良かったんじゃないの、あれ。いや、7号使うかなと思って。ああ、いやいや、終了点でフォロー上げてる時だっけ。ああ、うん、リードになるとさ、ここそこまでいらなくなるじゃん。まあ確かに、いりますよテープ。ザックの中にクラックグローブ入ってる。あ、そうなんですか。持ってくれよかった。あ、そっかそっか。え、ここの存在忘れてたよ一応第二の核心ですけどね。僕はあれだよね、もうちょっと大きいの欲しかった。そう、ここに来て、あ、やべ、もうちょい大きいのは持ってくれよかったと思って、うん、これワンサイズ大きかったらここ、そうそう、そのバッチリですよね、うん、じゃあやるか。え、出た怖っ怖っおーおーおー、あ、でも絶対多分嘘やろ本当に。これでもガム0号はあれか、つかないかかなと思って。これさ、5番とかいるんやったじゃん。うん、普通に4番2個ぐらいあってもよかったと思うんだけど。余裕でそうだと思うよ。うん、マジで普通にそうですよね、うん、4番あの中間のところで決めるしかないなと思って。中間でもさ、上に持ってきたくない。そう、上に持ってきたいんですよ。でもあの開けるとこ4番決まんないんじゃない。決まんないかな。広すぎて普通に5あったらよかったですよね、うん、マジで。うん、これで懸垂するんでしょ。うん、やばくないですか。しかもビナねえじゃん。そう、ビナないんす。捨てビナ持ってきたけどさ、うん、捨てビナ持ってきたけどこのスリングを信じなきゃいけないでしょ。うん、だからもうスリング1個捨てる。スリングもそうだね、うん、犠牲にしないと。犠牲にしないと。で、この木大丈夫かっていうのもありますけどね。この木にスリングかけて、うん、こっちね、うん、で、ロープかけるじゃん、うん、で、こいつまたいで、あ、右と左に、うんうん、そうすれば最悪こいつ破断しても一回ここに引っかかるじゃん、うん、っていう算段あ、それかロープちょっと通しておくかとか。いや、荷重はかかんないけど、ロープ通してもしスタックしたらもう終わりだよ。確かに。そういうスタックする可能性のあることはしない方がいいか。排除していかないと、うん、登れりゃいいけどさ。これはまあ天影って感じらしいよ。らしいですね。でもクラックの天影だから、ね、そうそうそう、そもそもだね、うん、下でちっちゃめのカムでランダさしとくか。あ、バンクとか。そうっすね、うん、じゃないと危ない。ここまで落ちてこられたら多分破断するから、どっかで固め取りして、はい、最終ピッチ。最終ピッチ、最終ピッチじゃないけど最終ピッチ。あれ、そうだっけ。あと一応2ピッチありますよ。5.5点歩きが。いいよ、帰ろうよマジで電池切れてるいや、だってその上登ったってあれでしょ、どうしようもない感じのやつでしょ。うん、よくここで終わる人が多い。ああ、でもあれか、エボシーは山頂か。うん、ウガンヘギ山頂、うん、あれかな、多分一応山頂には立つ。山頂立つか。じゃあ寒いから早く降りていいけどのんびりする気にもなんないな。よし、お願いします。特に書いてある前後サイズ持ってきた方がいい本当に。よいしょ
おー、危ねえ。カム？怖っ。こんなランダー打ちしたら大丈夫かな。よいしょ。はあ。会場。おーい。怖いね、リード怖いですよね、うん、あの広がってるところ、あの4番決まってた下あたりからちょっと怖いね、ちょっと怖い、うん、あそこで一回さ、あのクラックの右側、うん、結構さ、ずっとレイバックみたいに持ててたじゃん、あそうですね、あの辺から急にさ、そうっすね、ちょっと持てるは持てるけど、なんかちょっと、そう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 、あの辺で嫌になるね、なんかセカンド頑張れば全部レイバックでもいけなくはないらしいですよ。ああ、そうだね。そんな感じだった。ああ、ただ、それだと面白くないよね。うん。お疲れさんでした。あ、これで上がってくるってことか。そうですね。はい、あ。2ピッチもあんの？一応2ピッチあったはず。で、懸垂が向こうだよね。そう、なんかすぐそこ懸垂地点あるんですよ。うん、あるもんね。木で。あれはまだいいね。そう、あれはまだいい。今までだけやれば。下のやつ使いたくない。あ、そう。2級のザレタ山40メートル進んで、うん、3級の50メートルルンゼから階段状。50メートル？
だから一応90メートルある。あと嘘本当に、うん、そんなにある。なんかもうすぐそこっぽいけど、じゃあ行ってみようか。うん、まだ2時半、うん、これ確保いるか。いや、いらないと思いますけどね。やべ、俺進んじゃいますか、うん、俺回収しながらなんかいろいろやってよ、うん、一応ロープ絡ませながら行くからさ。はいはいボロボロ。これ痛えな。あ、これは大丈夫か。なんかちょ途中チクチクするのが。何言ってんの。ブラックの中にも太もも突っ込んでちょい痛かったんだけど。見てくださいこのこことこの輸血。俺可愛い方だね。素足で可愛い方だ、ね。素足。おエボシいますね人。ここまだ上がってくるわけじゃないし。うん、今あそこに人がいるのは確か最終ピッチ。え、これどっから行くの。いや、クライムダウンじゃない。マジクライムダウン、うん、俺登りながら超嫌だと思った。俺も登りながらこれどうやって降りるんだろうと思って。でもさっきのとこまでクライムダウンだよ。マジ。そりゃあのクラックで終わる記録ばっかなわけだわ、うん、マジここまで来る意味でいいもん、うん、あれなんだ。あれなんすかね、長図みたいな。うん、あれ長図じゃない。あそこ妙義こんな近かったっけマジさ、クライムダウン嫌じゃない。うん、嫌だ。あそこちょっと嫌ですよね。うん、まあガバになってっからいいけどさ。静かだな、こっち。静かっすね。だから大体どこの登っててもなんかいろんな声聞こえるじゃないですか、うん、奥だからかな、やっぱり。まあ風もあると思うよ、うん、だってこの先火星人とかデビルズタワーとかそういうのしかないからさ、うんうん、そもそもこっちのエリアあんま人来ないから。はい、これで次は薄のロマン。エボシレイバックじゃないエボシレイバックやりにここまで来ねえよ絶対、うん、あれがもっとガマスラブとかその辺の位置にあれば人気ルートになるかもしれないけど、うん、ロケットマン天使だっけ。うん、天使か。1ピッチ目濡れてることが多いって書いてあったよ。まさにでしたね、うん。フォロー上げてるのか。何人もいるんじゃないですか。30人ぐらいみんな芋づる式にロープに繋がってる。30人で来るルートじゃないけどねこんなところ50メートルロープに30人くっついて一人1メーターちょいずつの間隔でさあのね、足がスタックしたあの本見て学んだんですか。うん、そう病院でもさ、表面粒剥がれるじゃん。はあ、あんま上がってないよね、人絶対上がってないですよね。なんか苔みたいなのもついてるし、テーピングに巻いときます。ああ、そうか。下のテラスついたらさ、はい、とりあえず一旦加工ルート見ようか。 OK っす。えい、帰ってきた。青ちゃんあれじゃん、クラックの天へ登ってさ、はあ、水
スで 11B 登ったからベルジエルまあちょっとベルジエルに近づいたかな。